天照大神といえば、日本神話に登場する太陽の神、伊勢神宮に祀られている神としても有名ですね。そんな天照について皆さんはどんな姿を想像しますか？おそらく多くの方は巫女のような格好をした女性を思い浮かべるのではないでしょうか。皇族の祖である女神とされ、多くの創作でも描かれている天照ですが、実は男であるという説が存在するのです。今回は天照拝み説についてご紹介したいと思います。日本語では神といっただけでは性別はありません。あえて性別を問う場合には拝み、女神という言い方になるのですが、そもそも一般的に天照が女神であるとされているのは一体なぜなんでしょうか。その理由はまず天照の名前にあります。古事記では天照は天照大神という神名で統一されているのに対し、日本書紀では天照大神、大昼目の無知の神という複数の名前が見受けられます。昼目は日の女神、無知は高貴なものという意味があります。神社によっては大昼目の御事、大昼目、大姫とも呼ばれ、その名前からも女神であるとされています。そして危機の中に見られるエピソードからも天照が女神であるという推測ができます。例えば弟のスサノオが高間ヶ原の天照を訪れる話、この時天照はスサノオを迎え撃つため髪をほどいて水らを言うとあります。水らとは男性の髪型のこと。つまり天照は男装した、イコールもともとは女性、女神だということがわかるのです。スサノオが天照に姉に会いたいと思ってというシーンもあります。他にも天照が甘味噌を折るため旗殿にいるというシーンや、スサノオの乱暴に怒って天照が岩戸に隠れてしまったという天の岩戸隠れのエピソードも女性的であるため、天照は女神とされています。では一体どこから拝みだったのではないかという説が出てきたのでしょうか。天照が拝みだったのではないかという話は平安時代から出ていました。平安時代後期の公卿、儒学者、歌人であった大江の正房は、豪華次第という有足古実書で、伊勢神宮に奉納する天照の御装束一式が男性用の衣装であることに言及していました。江戸時代の伊勢外宮の神官、渡来信常も、酒井の宇佐への女子装束と比較して、これを見れば天照大神は実は拝みのこと、明らかなり、と記しています。江戸時代に創作された塑像や生図絵にも拝みとして表現される天照が見られるそうです。京都祇園祭りの岩戸山の御神体もイザナギ、雨の田力を天照ですが、いずれも男性の姿をしています。また陰陽二元論の観点からの指摘もあります。日本書紀の冒頭は陰陽二元論で始まります。ありとあらゆる事物を陰と陽に分け、陽は陰が、陰は陽があって初めて一つの要素となり得るという思想です。イザナギ、イザナミ、ニシンによる国生みや神々の生成もこれに従っており、イザナギは陽、イザナミは陰とされています。太陽神であるアマテラスと対する月の神であるツクヨミはイザナギから生まれたとされています。日本書紀においては男は陽で、女は陰であり、太陽は陽で、月は陰です。そうなると、天照が本来男でなければならず、拝みであると言われている月読が女でなければならないはずです。世界的にも、太陽神と呼ばれる存在は男性神がほとんどです。こういった点からも、天照は本当は拝みなのではないかと言われているのですね。合わせてツクヨミの性別も
機器では明記されていないことから、女神であるという説も存在します。世界の神話と比較した場合、この方が自然な気がしますが、皆さんはどう思いますか？そもそも、アマテラスが女神であるという根拠になっているのは、主に日本書紀にあります。日本書紀は、40年近くの歳月をかけ、720年に完成した歴史書です。神代から、持統天皇の時代までの内容が記されています。完成時期に権力を握っていた藤原不比等は、日本書紀の編纂にも関わったと言われており、推古天皇や持統天皇などの女性天皇を正当化するために、高祖神であるアマテラスを女性として変えたのではないかとも考えられています。中には、アマテラスの人格的モデルは、邪馬台国の女王、卑弥呼や、推古天皇なのではないかという説も。古事記や日本書紀とは別系統である、乙松伝えという古史古伝では、アマテラスはアマテルと読まれ、女神であり、お妃が13人いて、富士山の麓に住んでいたという記述もあります。乙松伝えは、偽書であると言われていますが、古事記や日本書紀に記されていることが真実とも限らないので、真相はわかりません。また、崇神天皇の時代から、伊勢神宮には西宮と呼ばれる存在がいました。天皇に代わって、伊勢神宮に仕えるために派遣されていた皇族女性のことです。西宮は神の妻であると考えられており、天皇の娘であり、かつ未婚でなければならないという条件がありました。そう考えると、祀られている神は女神であるという考えもできそうです。いかがでしたか？また、アマテラス自身が本来は太陽神を祀る巫女だったのではないかという説もあります。大昼目の無知の神という呼び名の昼目という字には、日の女神ではなく、巫女という意味があるという見方です。甘味噌を織るために旗殿にいたことも、巫女としての仕事だったのではないかとも言われています。確かに、そう言われた方がしっくりくる気もしますね。太陽神である女神は別にいて、アマテラスはその神に仕えていた巫女だったのでしょうか。だとすると、アマテラスは誰に仕えていたのでしょうか。乙松伝えに登場するアマテルに仕えていたのか。太陽神と巫女のイメージが融合して、今日のアマテラス像になったのか。また謎が増えてしまいますね。想像もつかないほど気の遠くなる古代日本の世界。まさに神のみぞ知るということなのでしょうか。誰にもわからないからこそロマンをかきたてられますよね。皆さんはどんなストーリーを思い描きますか？